日本銀行新潟支店は今日、県内の景気について引き続き厳しい状態にあり、持ち直しの動きは鈍化しているとの基調判断を示しました。個人消費については今年3月の新車の登録届出台数が前年を 18.5% 下回り、納期の長期化で契約の動きが鈍ってきていると指摘。一方で百貨店スーパーの販売額は前年を上回り持ち直しているということです。人出人流ですね、こちらの回復が明確で、個人消費の停滞感、一服しているといったような停滞感は薄れつつあるのかなというふうに思っています。